どうも、なおちんです。海賊無双4やっていきます。よろしくお願いします。新キャラ実装日が9月14日となっておりましたが、本日9月13日からなぜか使えてます。多分俺だけではないと思うんだけども、まあプレステ版では使うことができるっぽいですね。ではヤマト使ってみましょう。和の国を開国するんだ。ステータスは中途半端にしか上げてません。おいめちゃくちゃ凍るぞ。何これすげえ。チャージ4のこの攻撃が何めちゃくちゃ敵を凍らせるんだけど、かっこよすぎる。いやーいいなヤマトいいな。まあパワータイプだからね、俺パワータイプ好きなので使いやすい。はいはいはい、ちょっと待って。チャージ1が突進していくやつなんだけども、ゲージがめちゃくちゃ溜まるかなと思いきや溜まらない。チャージ5が一番溜まるかな、おそらくこれが一番良さそうです。本気バースト、かっこいい。ちょっと待って待って、むちゃくちゃかっこいいんだけど、やばってやばいな。ちょっと本気バーストした時が強すぎる。動き速っ。パワータイプだけどやっぱねスピードタイプ張りになる。これはあのね、さっきルフィ使ったんですけども、ヤマトの方が使いやすい。これはね多分みんな使いやすいと思うと思うよ。やば、フォルムチェンジもちょっとしてみようか。フォルムチェンジもやってみましょう。ビッグマンの国はもう着いたのか。いいね。あっあっ、なんだこれ。あっ、すげえ。おお、あのね目で追えない動きが早すぎて、しかも攻撃力もすげえある。あっ、でもね、あのねフォルムチェンジの時間は短い。結構短いわ。フォルムチェンジ短いので、もうここぞという時に使った方が良さそうね。いや使えば動きがねわけわからないぐらい早い。よし、イエーイ。いやこれもうビッグワンも余裕だね。本気バーストして一気に仕留めようか。何してるかわからん。おお、しかっこよすぎるやろ。もう逃げねえ。オッケー、ゲージ貯めてカイドウはフォルムチェンジで一気に叩こう。あ、ちょっと食らおう食らおう食らおう。オッケー、 HP 減らした方がダメージあるからね。いやでもこれねカイドウとやり合ってると、いやほんとなんか原作っぽくなってすごくいいね。いくぞ。ちょっと待って、この後々ちょっとね技をしっかりとね見ていこう。あーなるほど、そういうのもあるのね。俺に売るよ。おお、ダメージが後から来るタイプ。かっこよすぎる。ヤマトかっこいい。まだ心は折れねえよ。
て俺の戦力に加えてやる。うずうずしてきた。はい、ということでヤマトでした。まあクリアタイムはあれなんだけども、面白い、強い。もしかすると、いや、まだカイドウ使ってないよ、カイドウ使ってないけども、今のところ一番使いやすい。まあパワータイプもそうだけども、フォルムチェンジした後も、いや、すんごい強い。いや、これは面白いし、まあまあまあ、見た目がいいよね。最高だわね。はい。ということで、他のキャラも使っていきます。チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。